こんにちは。今日はですね、ノースフェイスのアンタークティカバーサロフトジャケットを紹介します。こちらですね、もう見てわかる通り、このワッペンでわかると思うんですけれども、こちら2つですね、今回紹介していきます。このアンタークティカバーサロフトジャケットなんですけれども、こちらはですね、ノースフェイス社がですね、ノースフェイス史上最高のフリースと言って出してるんですよ。まあ最強のフリースなのかなってとこなんですけれども、この最強のフリースをですね、今回ちょっと紹介していきたいと思います。で、過去の動画でもね、紹介してるんですけれども、まあ今回ね、若干最近僕は太ったんで、まあ、体格も変わったっていうところでね、まあ、そういったところでもね、サイズ感であったりとかね、まあ、商品のちょっとした説明ですね、こちらをしていきたいと思います。アンタークティカバーサロフトジャケットですね、こちらちょっとメーカーホームページ読むような形になるんですけれども、寒冷地での活動を想定し、前身頃部分は毛足の長いスーパーロフトフリースを二重仕様に使ってます。生地感のデッドエアを大きく広げて保温効果を高めており、防風シェルと組み合わせることで活用幅が広がります。それは操作性を重視したストレッチフリースを使用、枠に配置したベンチレーションが蒸気を放出し、素早い体温調節が可能、静電気の発生を抑える静電ケア設計を採用していますとのことなんですけれども、まあ、メーカーホームページがね、記載している説明は今のような感じになるんですけれども、まあ、ここからはですね、ちょっと僕個人的な、まあ、着用感であったり、まあ、感じたことっていうのをね、紹介していきたいと思います。まあ、動画の最後にはですね、 L サイズと XL サイズ僕買ってるんですけども、こちら2つですね、サイズ感を比べてですね、まあ、どんな大きさなのかとかね、まあ、カラーがね、どんな感じなのかっていうのをね、見ていただけたらなと思います。じゃあ早速ね、個人的な感想を説明していきたいと思います。このアンタークティカバーサロフトジャケットですね、個人的に買って良かったなって思う点なんですけれども、すごい着心地がいいです。まあ、もう見てわかる通り、もはもはしてるんですよ。もう、まあ、かなりね、もう毛足が長いんですよ。こんな感じでクマみたいになってるんですけど、まあ、このね、長い毛足がすごい着ててすごい着心地の良さにつながってると思います。あとはまあさっき言ったように、前側がですね、ここがまあ二重仕様になってるっていうところで、暖かさも確保されてるよってとこですし、あとこの高い首ですね、まあ、この高い首とかもね、やっぱりこの首周り冷気が入んないんで、暖かさを保つ秘訣になってるのかなと思います。まあ、ちょっとね、これ着て話していきたいと思います。早速ちょっと着てみたんですけれども、まあ、さっき言った首の高さですね、これが他のフリースに比べて立ってる感じになるので、風とかがね、入んないのかなと思います。結構上まで来ますね。もうほんと口まで隠れちゃうぐらいな感じになってます。これがやっぱ暖かさのね、秘訣かなと思います。あとやっぱここのね、前側がやっぱ厚く二重になってるので、暖かいっていうのは もちろんなんですけれども、あのこの手のこれですね、この手のなんかネオプレーンっぽい素材でできてるんですけれども、こういうのとかもね、やっぱりちょっと気が利いてますよね、非常に。これもやっぱりあったらね、常にこう手入れちゃうんで、まあ、これもね、すごい気の利いてて、非常にいい部分だなと思います。で、あとはですね、もう毛足がちょっと長くて、柔らかいんですよ。で、めちゃくちゃ気持ちいいんで、着てて。これは本当にいいジャケットだなと思います。どうすかね、この首周りの立ちとか、めちゃくちゃ守られてますよね。はい。色もこれ非常にいいんで気に入ってるんですけど、ちょっとね、まあ、ちっちゃいかなって気がします。で、あとはですね、まあ、この脇の部分がこうジップになってて、こうやって開くようになってるんで、体温調節もできます。まあ、こういったところもね、やっぱり暑くなってきた時とかにね、こっからエアを抜いてね、熱をね、逃がすことができるんで、まあ、こういったところもすごい機能的なね、商品だと思います。ほんとね、このフリース、いいところが詰まった、もう最強のフリースなんじゃないかなと僕個人的には思ってます。実際これ着たらですね、他のフリースっていうのはあまり着る機会がなくなってくるのかなと思います。やっぱり機能性もいいし、ファッション性もいいし、ほんとね、活躍する機会が多いジャケットなのかなと思います。まあ、ただね、良かった点もかなり多いんですが、まあ、悪くはないんですけど、ちょっと気になる点っていうのがあって、まあ、その気になる点っていうのが、サイズがですね、ちょっと小さめです。そうですね、まあ、バルトロとかもタイトだよって言うんですけれども、結構フリースってこうゆったり着たい人が多いと思うんですけれども、これに関してはあまりゆったり着れないかもしれないです。まあ、身長がね、小さい方とか、華奢な方はですね、XL とかで大きく着れると思うんですけれども、ちょっと僕みたいに結構ガッチリした体型の人は、結構ゆったりは着れないです。これは L なんですけど、まあ、結構ジャストになっちゃうんで、まあ、そういったところでもサイズ感が難しいジャケットかなと思います。まあ、あとは
ですね、毛抜けがね、このモコモコしてる毛がね抜けるよっていう方もいるんですが、全然抜けた感じしないです。まあ使用頻度もね毎日来てるわけじゃないんで、まあ、そんな減ったりもしないとは思うんですけれども、そんな気にならないですね。減ったりもないですし、すごい長持ちしてます。で、実際この紺色の方に関してはもう太郎がですね、ほんと流行る前に買ってるんで、もう4年以上経ってるような気します。4年どころじゃないのかな。それでもまだまだね全然現役でへたりなく切れてるんで、他のね方が上げてる毛抜けっていうところはあまり気にならないかなと思います。あとはですね、まあそうサイズ感に付随してるところではあるんですけれども、あのここゴムが結構きついっす。ここの裾やっぱ風が入ってこないようになってると思うんですけど、このゴムがちょっときついんで結構ギュッとなっちゃうんですよね。これがちょっと自分の着ててちょっと嫌なところというかね、着心地っていうところでちょっとあの機能的にはね必要なことだと思うんですけれども、ちょっと見た目っていうのを意識したらねちょっと必要なかったかなと思います。で、あとはですね、やっぱり価格がちょっと高いってところですかね。3万円コスフリースなんで結構ねもうダウン、下手したらダウン買えちゃう値段なんで、まあそういったところも含めてね、まあ、悪い点じゃないんですけれども、ちょっと気になる点っていうところかなと思います。値段がね、もう少し安かったらまた機能ってが落ちちゃってどうなのって話になっちゃうんですけれども、とりあえず価格も、機能も最強なフリースだぞっていうところで、紹介しておきます。まあ一応ですね、もう本当、まあ機能も最強なんですけど、価格の高さも最強のフリースになってます。というところでですね、まあ、今回ですね、ちょっとわかりやすく、ユニクロのシャツの L サイズを着てます。ユニクロのシャツの L サイズ着て、まあ、身長が172センチの体重が73から75キロぐらいの自分がですね、着たらどうなるかっていうのをね、見ていただけたらなと思います。じゃあ早速行ってみましょう。今回はですね、ユニクロのオックスフォードシャツの L サイズ着てます。172センチ、まあ、73から75キロぐらいの自分が着たらこんな感じになります。まあ、それだけとかね、こんな感じになります。まあ、着丈もね、こんな感じになるんですけれども、はい。まあ、この上にね、アンタクティカバーサロフトジャケットの L サイズと XL サイズ着たらどんな感じになるかですね、ちょっと見ていきたいと思います。はい、まず L サイズ着ていました。前開けたらね、こんな感じなんですけれども、次がですね、前締めた感じでこんな感じになります。シャツがね、これぐらい出るんですよ。なんで、それで着丈とかね、見ていただけたらなと思うんですけれども、結構身幅とかは狭いっすね。身幅はこんな感じです。結構ジャストって感じですね。まあ、それだけはね、結構ちょうどいいっていうか、ちょっとたるんでるぐらいなんですけれども、まあ、ほんとね、身幅がちょっときついかなと。あと腰周りのゴムがね、やっぱこれきついんで、結構キュッてなっちゃいますね。なんで、フリースとか独特のこの、ふわっとした感覚っていうのは L サイズとか、まあ、ちっちゃめのサイズだとね、出づらいかなと思います。まあ、こんな感じですね。で、横から見ていただくと、こんな感じです。はい。まあ、それだけとかね、わかりやすくしたらこうですね。まあ、身幅も狭いよって感じです。で、後ろですね。後ろに関してはほんとね、シャツこれぐらい出ますよっていうのが見ていただけたらなと思います。結構まあタイトっすよね。まあちょっとね、僕自身がね、ちょっと太ってるっていうのもあるんですけれども、若干ね、ちょっとこうきついかもしれないです。まあジャストって感じですよね。普通に着るんならまあ問題ないかなと思います。まあ中にね、この上になんか羽織ったりするんだったら全然これぐらいのサイズでね、問題ないかなと思います。じゃあ続いてはですね、XL の方着ていきたいと思います。こちらがですね、XL ですね、着てみました。どうすかね、まあ、だいぶ身幅もゆったりしてるような印象です。まあこんな感じですね、前開けたら。閉めたらね、こんな感じになります。まあ XL なんで、やっぱり袖結構たるんじゃいますね、余っちゃいます。で、まあ身幅はね、結構、まあそれでも細いんですよ。身幅余裕あるとはいえ細いんで、後ろもね、これぐらい余るんですけど、結構やっぱ腰ゴムが強く感じるんで、XL になると腰ゴムがやっぱりね、広くなるんで、その分緩く感じるんでいいんですが、丈もね、そんなに僕個人的にはそこまで大きく変わりはないかなと思います。L サイズと。ちょっと長くなったぐらいですね。こんなね、L から XL に変えたからって、大幅に大きいかとは言えないですね。まあ、大きいことは大きいですけどね。そんな大幅には変わらないよって感じです。まあ、身幅もこんな感じで、まあ、それだけはこんな感じです。あとね、横から見ていただくと、まあ、こんな感じです。まあ、袖もこんな感じですね。で、後ろですね。後ろがシャツの出方でね、どれぐらい丈か、
変わったか分かると思うんですが、そんなに変わんないのかなと思います。ちょっと自分はあんま後ろ見えないんで何とも言えないですけど、やっぱり XL の方がね楽かなと思います。着心地は僕ぐらいの身長体重だったらね XL の方がいいんじゃないかなと思います。まあタウンユースでね着るんだったらこれぐらいのゆとりはないとねちょっと厳しいのかなと思います。よく言えばね、僕個人的にはこのもう一個上のサイズがあればねこのサイズが欲しいなと思います。まあ、一番ねその上に着るアウターとしてはねちょっと XL でもちっちゃいかなと思います。多分ちょっと大きめのフーディーとか入れたらですね結構パッツパツになるかもしれないです。なんでシャツとかロンティーとかダウンまで着ない時にこのフリース着て歩くっていうのがね僕ぐらいの身長体重の人だったらいいのかなと思います。はい、どうですかね。 L サイズと XL サイズ着てみました。結構ねやっぱちっちゃいんですよ。欲を言えばねダブル XL があればさらにねいいかなと思います。もうダブル XL 出たら僕買いたいなと思います。ちょっとね現状の L サイズとね XL はちっちゃいんで、まあ XL でもね全然普通に着れるんですけれども、もっとなんかフリース独特のなんかこうふわっとしたシルエットでね着ることができたらよりなんかねかっこよく着れるんじゃないかなと思うので、まあ XL、XXL、WXL があればいいのかなと思います。まあ不満っていうところはねそれぐらいかなと思います。あとはですねほんと着心地もいいしあったかいし、まあ、実際かっこいいですし、まあ、このね、肩のマークがついてるだけで、まあ、アンタクティカバーサロフトジャケットだねってのがもう一目でわかる。まあ、ちょっとね、まあ、目立ちすぎだよっていう方もいるかもしれないんですけれども、まあ、非常にね、かっこいいジャケットなのかなと思います。で、自分はね、ネイビーと、このブラウンなんですけれども、まあ、次買うときはね、ほんと、カラーのね、オレンジとか黄色とかあるんで、そういったカラーものね、あればいいかなと思います。まあ、黒とかもね、定番でかっこいいとは思うんですけれども、ちょっとカラーものね、あってもいいのかなと思うんで、そろそろねこの商品も結構ね年数経ってるんで、また新しいカラーであったりね違うサイズっていうのね欲しいなと思ってますので、まあ、今後もね、まあ、買った時にはちょっと動画の方上げたいなと思います。まあ、ほんとね気になるのはねほんとサイズ感かなと思います。実際自分個人的にはねもうバルトロと同じで1サイズ2サイズくらい上げてもいいのかなと思いますし、実際ねある程度体格のいい方とか身長がある方だったらねサイズ足りないよって思ってる方もねいるんじゃないかなと思います。女性の方とか多分ね比較的大きめに着れると思うんで、すごいいいシルエットで着れるんじゃないのかなと思ってて羨ましいなと思ってるんですけれども、まあ、本当思った以上に小さいっていうのはですね通販する方はちょっと気をつけた方がいいポイントかなと思います。まあ、実際にね着てみた方がねいいんですけど、なかなかね着るタイミングっていうのもね、まあ、昔ほどね売り切れても在庫ないよってことはないと思うんですけれども、まあ、それでもねきっと在庫ないとかサイズ掛けしてるとこってあると思うので、まあ、サイズ選びっていうのはね慎重にしていただけたらなと思います。まあ、デナリとかとね比べるとちょっとサイズ感また変わってくるかなと思います。まあ、デナリもねちょっと日本規格だったらちっちゃいんですけれども、まあ、腰のねゴム部分のねやっぱ締め付けがあるからより小さく感じてしまうかなと思います。結構丈短めの袖長い感じに感じると思うんで、まあ、そういったところもちょっと頭に入れとけば大丈夫かなと思います。じゃあこんな感じでですね今日はですねアンタークティカバーサロフトジャケットですね、まあ、サイズ感と個人的な感想を紹介させていただきました。で何回かね動画上げてるんですけれども、まあ、ちょっと体格良くなった自分のサイズ感っていうのをね見ていただけたら多分自分ぐらいの体格の人はね参考になるんじゃないかなと思います。ということで、今回はこれで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。